どうもこんにちは、モータージャーナリストのゴミ屋坂です。今乗っているのはですね、これ先日もう見てる方はわかると思います。見てない方はそちらも概要欄に貼っておくので必ず見てくださいというか、その前提で結構喋ってますのでよろしくお願いします。喋りますのでよろしくお願いいたします。で、これモデル Y のパフォーマンスになります。そもそもモデル Y ってテスラですよ。テスラ、もう電気自動車テスラですね。もうテスラがだから世の中を変え出しちゃったわけですよ。で、その中でこれはもう相当売れ筋になると思います。まあ、このモデル Y がないからモデル3が売れてたっていうような、まあ多分ね、何年後かに見たら多分そういう結果になるんだろうな。そのぐらいやっぱ今世の中 SUV 人気じゃないですか。今テスラのラインナップってモデル S、モデル Y、モデル3、モデル X がまああるんですけれども、セダンでミドルクラスとビッグサルーン。ビッグサルーンは、モデル S ですよ。僕が持ってましたよ。で、コンパクト系、まあ、コンパクト系までコンパクトじゃないですけど、まあ、コンパクト系で、モデル3があって、だからこの、モデル3か、モデル S っていう、ほんと数字だけに統一してもらえほしいですけどね、もしくはアルファベットに。で、それに対して、モデル S をベースに SUV すると、モデル X があります。モデル3をベースにして SUV 化したのが、このモデル、モデル Y になります。なので、まあ、日本で言えば、どうでしょうね。キックスとかよりも大きいかな。ベゼルとかよりもちょっと大きいかな。っていうね、多分ホンダで言うと ZRX とか今度出ますもんね。あれ系な大きさとかとも、だからこれで1900は超えちゃってるので、車幅は。まあそういうサイズ設定って思ってもらうといいかと思います。まあ何にせよ、まあこれ売れ筋になると思います。テスラの中でもモデル3ものすごい売れてるので、そのモデル3ベースの SUV っていう形で、これは相当人気が出るかと思います。で、そのモデル Y すごい注目してたので、この間乗ったんですよ、ベースモデル。これ、リア駆動モデル。RWD モデルを乗ったんですけど、結構後ろ硬かったんですよ。欲しい方は試乗してから、確認してから乗った方がいいよっていう。で、もう一つこのモデル Y にはこの RWD 以外にこの四輪駆動のパフォーマンスっていうグレード、だから2つのグレードで行われてるんですね。パフォーマンスと RWD。 このパフォーマンスも早く乗りたいって言ったら、ついこの間だからベースの RWD を乗ってから数日です、3日後ぐらいかな、乗れましたっていう、結構鮮明な感覚のうちに乗れております。で、まずね、内装がかっこいい。こっちの方がこれパフォーマンスだからっていうのはあるかな。この白系のパネルじゃないですか。しかもこれ白内装のこの、白内装だったらこのジーパン履いてこなかったな。このジーパン若干色落ちするんですよ。すいません、ほんとすいません。テスラのこのね、白系のシート、僕モデル S の時結構ジーパンでも乗せたんですけど、意外と色移りしないなっていうのはちょっと印象で残っております。で、この白カラーだからかわかんないんですけど、シートがもう直感ですけど若干柔らかい感じがする。テスラの方曰く硬さ違わないはずですって。でも白が若干柔らかいっていう意見は結構聞いたりしますみたいな、まあそんな感じでございます。公式では硬さは変わんないですけども、でもちょっと柔らかいと思う。僕ファッションとかも手掛けてやっと分かったんですけど、色で結構ね硬さ変わったりするんですよ。それは染め具合であるとか、いろいろ染色の関係でちょっと加工が違ったりとか、結構そういうのでね、このシート表皮の硬さが若干変わったりするんですけど、その関係かもな。さあ、まあ何にせよ、まずねお伝えするのは、RWD で思ってた硬さはこっちにはない。なので、乗り心地を求めるんであればっていう言い方だけじゃないな。まずベースとしてこっちをまず注目した方がいいです。RWD は640万円ぐらいなので、それに対してこれ200万円上がるので、だから一概にね、こっちがいいですよとは言えるような金額差ではないんですけれども、要はフロントにモーターも積まれて、で、重さで言うと70キロこれ増えるんですね。こちらで約2トンですよ、もう。ジャスト2トンっていう形。まあなんとも言いづらいところではあるんですけど、でもこっち注目した方がいい気はするな。じゃあちょっと行ってみましょうか。これ0家族 3.7 秒です。もうね、トルクで言っても、これ馬力で言うと530馬力ぐらいはありますね。で、トルクで言うと600ニュートンオーバーですね。
850ニュートンぐらい。3、2、1、5! おぉはははは、はいえー、すっげえ。いやー、やっぱね、テスラの、なんだろう、これ、テスラの加速って、ちょっとえぐい。えぐい、えぐい。まあ、久々に来た。まあ、体感とかのターボ S とかターボとかの加速も、まあ、えぐいですけれども、同等、同等。シャーシがすっげーしっかりしてるから、予想以上にしんどかった。なんかダイレクトにドンってきた。体に。僕の、まあ、身構えてたんですよ、もちろん。あの電気系で 3.7 秒の加速って聞いたら、それは身構えるじゃないですか。身構えてた上で、その身構えてる心を超えてきたみたいな、体を超えてきたみたいな、ちょっとそんな感触。なんで超えたのかって言ったら、シャーシが、しっかりしてる。トラクションがすごいです。3、2、1、5。ほら、すっげーな。ああ、これ、電動マネジメントもすごいと思う。テスラの本当の凄さって、その、僕、バッテリーマネジメントだと思ってて、そのね、バッテリーからの電力の出し方であるとか、回生からの収め方であるとか、通常だと、いや、そんなに瞬間的に電気出し入れさせたらバッテリーいかれちゃうでしょっていう、そのぐらいな電流値でもってなんか出し入れをちょっとしてる感じなんですよね。ちょっとね、そこを本当は調べたいんですけど、なかなか数字が出てこない。でも、この乗ってる感触で言うと、もう一回行くと、3、2、1、5。このね、このドンってくるのは、足とかシャーシももちろんなんですけど、そもそものモーターの動き方がやばい。このレスポンスが鋭い。これすごいと思います、やっぱ。さあ、ちょっと、運転支援使っていきましょう。まあ、カーブの最中であろうが、スイッチを入れた瞬間に、おー怖かった、今避けようと思ったらすんげー音。よーし、3、2、1、5。別に追っかけるわけじゃないですけどね、はい。多分、いや、さすがに加速では追っかけらんないか。いや、モデル S 持ってきたら全然追っかけられますけどね、っていうかブッチできますけど。いやー、新しいモデル S も楽しみだな。あれ早く乗りたいな、モデル S。だってシャーシも多分ね、若干テコ入れ入ってるはずですし、それでいて0100加速が 2.5 秒切ってくるような、ちょっともう体ぶっ壊れると思いますよ。 2.3 秒とかそんな速度で確か行くんじゃなかったでしたっけ、僕の記憶では。しかもハンドル上がないじゃないですか。まあ、ノーマルハンドリングのギアレシオなんですけど、いや、しかしね、やっぱパフォーマンス、今回パフォーマンス推しです。僕もう今この時点で言います。RWD を買われるんであれば、こういう言い方あかんかもしれないけど、僕モデル3をおすすめします。うん。でも、いや、どうしても子供がまだ小さいから、車内のこの前後が欲しいんだよっていう、だからモデル Y が絶対欲しいんだよって、あ、それどうぞっていう、そういうお話です。でも乗り味だけで言った時に、モデル Y の RWD に注目されるんであれば、あ、それだったらもうモデル3にしといた方がいいですよって言います。それ乗り味的に後ろがね、やっぱ硬い。で、このシャーシも硬さだけで言ったらやっぱ後ろ硬いです。でも、四輪駆動で、このパフォーマンスモードで、四輪駆動の前輪のモーターも使って安定性を出してるからか、足がね、こっちの方が若干柔らかく感じるな。よく動く。シートもちょっと柔らかいのも関係するかな。ほら、すっげー安定してる。これハンドリングめちゃくちゃいいです。お、やばいわ、これ、マジ。瞬間移動できるわ。いいと思います。これで、これ21インチですから、だから前回乗ったのを、RWD、あれ19インチですから、19インチであの硬さでしょ。で、これ21インチでこの快適性なんですよ。滑らかさなんですよ。しっとり感なんですよ。これを、初めての電気自動車ですって言って、初めて触れたとしたら、うわ、やっぱ電気自動車ってすごいですね。テスラすごいですね。みたいになると思います。そういう完成度、この21インチ。なのにっていう、そういう話。で、ちなみに21インチはこのパフォーマンスじゃないと選べないです。通常の RWD でオプションだと標準が19インチ、オプションで20インチ選べるんですけど、オプションで21インチは選べないです。だからこの21インチはこのパフォーマンスのもう専用のアイテムなので、いやー、運転しやすい、運転しやすいし、運転支援もしっかりしてるし、アクセル踏めばもうかっ飛べるし、瞬間移動だし、
うん、旋回特性いいし、結構定住新感あるし、前後のそのタイヤの使い方もいいし、RWD の時って前が軽すぎるのか、なんでしょうね。やっぱね、後ろが破綻しないように、後ろあれ張ってたんだと思います。あの車、これを今乗ってみると。前のこの旋回特性、後ろの、なんていうんだ、旋回特性、ここがね、結構ロール剛性バランスも含めて、ボディの剛性バランスも、あと重量バランスも全部含めて、全体的にちょっと帳尻がね、合わせるのが苦労してるんだろうなっていう感触だったんですけど、こっちは、なんか全部がバチッとしてるような印象です。これだったらモデル3を買うんであれば、モデル Y のこれを買うっていう、そういう感触。あの、駐車場とかそういう制限がなしで、うん、その、お金とかもちょっと気にしないで今発言をすると、モデル3とモデル Y 悩んでんですけど、どれが一番いいですかねって、何買っといたら間違いないですかねって言われたら、一番間違いないのはモデル Y のこのパフォーマンスでしょうって、乗り味も含めて全部いいよっていうお話はします。で、一つだけ気になるとすれば、今全席のこれ乗り味なんですね。乗り心地を今レポートさせてもらってますけど、後ろは若干ではありますけど、前よりかはコツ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 来てます。後席をメインで乗るんだよっていう方は、もし神経質、俺はちょっと突き上げとか、音は全然心配しなくていいです。音はめちゃくちゃ静かで滑らかさもある。そのあたりは問題ないです。突き上げに対して神経質な方がいたとしたら、その方がもし、後席に俺乗るよ、で突き上げすげえ気になるよ、神経質だよっていう方は乗り心地確認してください。そういったちょっと乗り心地のコツコツ系がちょっと大きい場面はある。それ以外は何にも心配しないで、全然これはオンラインで普通に、はい買いますで買って、うん、そんな裏切られない車だと思います。来て、うん、来てみたらこうじゃんとかはそんなないと思うな、乗り味においても。いやー、ワンペダルも慣れてきたら超、今ブレーキ踏んでないですからね、結構いい感じで減速もしましたけど、あ、ちなみに強いて言えばですよ、RWD に乗るんだけども、まあできるんだったらちょっとでも乗り心地いいのがいいかもとかっていうんであれば、僕はね、このやっぱ白はね、僕柔らかいと思うんですよ。これちょっとあのオーナーさん、まあテスラのなんかファンクラブとかなかったでしたっけ、テスラって。だからその中での比べられたらわかるんじゃないかな。白ってね、ちょっと柔らかいんですよ、やっぱ。これオプションで RWD の方も選べます。パフォーマンスの方もこれオプションになるので、そうオプションですね、これ。なので、うん、乗り心地を求めるっていう方はこれを選ぶのがいいんじゃないのかなって。まあ僕は白内装大好きなので、うん、僕はもう乗り心地云々関係なしでもう白内装にしちゃいますけど、やっぱね、前からは全く突き上げの音も入ってこない。でも後ろ後ろ全部後ろです。やっぱこのシャーシほんと後ろが硬い。これ僕、でもこれアルミダイキャストだな。これインゴット生産、アルミダイキャストの生産がこれ影響してると思う。RWD の時も言いましたけども、後ろセクションだけがもう完全なるワンパーツなんですよ。で、テスラが今やろうとしてるのは、フロントセクションワンパーツ、リアセクションワンパーツ、それをつなぐのはバッテリーケースというかバッテリー本体そのもので、補機で補助フレームは入りますけど、もちろん。もうバッテリーがもう車の骨格、もう基礎骨格、もう一番大事なお腹の下の基礎骨格となり、それの前側にフロントセクションとしてのフロントのアルミダイキャスト、リアセクションのリアのアルミダイキャスト、この大きく言ったら、この三つのパーツでもってシャーシは完成し、その上にあとはボディが被せられるっていう、もうそういった作り方なんですよ。で、そのフロントセクションのアルミダイキャスト、リアのセクションのアルミダイキャストが、普通の車作りで言ったら、だいたい70点ぐらいの、要は鉄板とかを、まあ切って貼ってで、溶接してで合わせ込んだパーツが、たった一つのパーツとして仕上げられるんですよ。アルミダイキャスト、アルミの流し込みです。圧をかけて。で、要はボディの剛性とか、ボディって、要は鉄板を溶接したりどうやっても、なんて言うんでしょうね、その合わせ面がしっかりと面が出てなかったら、そこだけでちょっと圧は落ちるじゃないですか。だからそういうので剛性って変わってくるんですよ。で、よく、まあ、こういう話もいいかな。あの、
工場とかで1年目よりも2年目、2年目よりも3年目とか、どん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  GTR とかでも起きましたけれども、同じ工場でありながら、その組み付け精度が上がるとかよく言ったりするじゃないですか。熟練の技でだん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 慣れてくると、これ別に GTR とかだけじゃなくて、基本的に車ってどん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 その工場で作られ出すと熟成というかね、車良くなるんですよ、自然と。それって鉄板の面がしっかりと出るようになったり、その出た面と面をしっかり合わせ込んで、それでもって溶接がかけれたりとか、そういった精度がちょっとずつ上がるんですよ。そもそも70点もの、要は鉄鋼材の、なんていうでしょう、パーツを合わせて合わせて合わせてって言ったら、どっかで歪みが出たり歪みが出たりするじゃないですか。その歪みや歪みがどんどん作っていくうちに、なんとなく、あ、こういった溶接の順序だったらとか、ここにもうちょっと気を使ったらこの歪みなくなるじゃんとか、もっと精度上がるじゃんって、どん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 来る、あの、ものづくりの精度って上がるんですけども、もうそんなこと関係ないんですよ。このアルミダイキャスト生産ってもうワンパーツでボンでもう流し込みでできちゃうので、型に対して。だからね、めちゃくちゃ合成高いんですよ。めちゃくちゃ生産効率もいいんですよ。でも一個だけデメリットがあるのが、クラッシュがやばい。ワンクラッシュでもう、これってメインフレームの一つじゃないですか。通常だったらボンって弾かれたら、そこの部分だけ交換とか、まああんま交換もしたくないですけどね、普通の車でも。でもやっぱ修理がね、すげえ高いです。このなんていうでしょう、アルミダイキャストで通常だったら70点ぐらいのパーツで作るところを一つのもうパーツとして仕上げますって言ったら、それは高いですよ。修理が効かないかもしれないですよ。でもテスラの考え方を、まあ僕が代弁してもしょうがないですけど、テスラのね、イーロンマスクさんの考え方ってちょっとね、なんかぶっ飛んじゃってて、理想論を追っかける人なんで、あの人将来的に自動運転とかの車が増えてったら、もう事故そのものがなくなるじゃん、接触なくなるじゃんって。だからもうそんな交換とか、そんなシャーシが行っちゃうとか歪んじゃうみたいな、そんな接触すらもう技術でもってクリアしていくんで、そうなった時にこの生産体制って最高じゃんって、おー信号無視しちゃうよ、危ない、最高じゃんっていうね、そういう兼ね合いなので。でもっと言うと、今現在これ性能換算で考えたら、これめちゃくちゃ安いんですよ。この0100加速 3.7 秒を800万円台で手にするっていうこと自身、売ってるっていうこと自身が、これすごい安いんですよ。でなんでこんなに安くできるんだって言ったら、そのアルミダイキャストとかを使った上での、その生産効率の良さっていうのが、そのまんま販売コストを下げることができて、まあ今円高だから上がっちゃってますけども、販売コストを下げることができて提供できているっていう、まあそういう体系になるので、もうただ単に理想だけ追い詰めて、今なんかユーザーに負担を強いてるとか、そういうのではなくて、もうあの買った瞬間にユーザーメリットはあるんですよ。価格面で通常だったらこのパフォーマンスこの値段では買えないよねっていう、そういうものは提供しているので、まあそういう背景を知って、まあ乗るのも、まあテスラ乗りの中ではまあいいんじゃないでしょうかね。まあそういうので、持って車って応援しながら乗るとかっていうのも、こういう新しいメーカーとかは、ありかと思いますけども、とは言いながらも、いやそんなリスクある車やだよって、ワンクラッシュでそんな、もしかしたら全損になるかもしれないんでしょ、修理効かないんでしょとかっていう風に思う方は、今手出さない方がいいです。別に今すぐに手を出さなくたってなんら困んないですよ。将来的にはいくらでも手は出せるんで。まあだから今最終的にガソリンエンジン乗っといてもいいんじゃないとかっていう考えは今だにずっとありますし、でも乗り味とか、この運動特性とか、ハンドリングとか、そういう観点を含めて、今この車に触れた瞬間に、あれ今までのガソリン車でやってたこと何なのっていうぐらい、すげえ性能じゃんってびっくりされる方も大勢いらっしゃると思います。そういった方々が今ある意味テスラにどんどん、行かれてるのかなと、思いますね。まあだからまあ僕は別にもうテスラは自分でもモデル S を乗ってた身なので、テスラの凄さとかそういうのは、まあだからまたいつか、多分テスラはサイバートラックとかね、
まあ、サイバートラックは、テスラで調べてください。まあ、ちょっと今、挿絵でなんか A を入れれるかな。トラックで電気自動車、すっげえかっこいい、すっげえでっかい、日本の道これで走られたら迷惑だよみたいな大きさの車があるんですけど、トラックが。それ電気自動車で。でも、日本ではもうね、北米で大人気すぎちゃって、多分、もう何年待ちだろう。やばい年数待ちです、もうこれ。うん。なので、まあ、そういう車とか、あとは、まあ、ちょっぱやなロードスター後継みたいな超スーパースポーツモデルもテスラはもう発表してますし、いつ作られるのか分かんないですけど、まあそういうのに注目して手にするのもいいのかもしれないです。まあ何にせよ、ちょっと今日お伝えしたいのはモデル Y、 RWD よりもパフォーマンスの方が乗り味もハンドリングも、まあ、加速能力も全てにおいていいです。完璧いいです。200万円の差ありますか？全然あります。RWD じゃなくて200万円プラスしてパフォーマンス買った方が僕はいいと思います。これで言うとそのぐらい RWD のあの硬さは、僕あれ結構普通の感覚で、うわこれちょっときついわこの硬さっていう方いらっしゃると思うな。そのぐらい久々に買ってって思いました。自分だったらあれ買ったらタイヤでどうにかこうにかごまかすか、タイヤのエアーツ相当落とすとか、ギリギリまで落とすとか、なんかいろいろやんないと やるだろうなと思いますね。うん、そういうのを踏まえるとこちらのパフォーマンス着目しておくのがいいのではないでしょうか。最後点数付けしておきましょう。ドゥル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 ン、ドゥドゥン、75点とさせてください。結構いい点数だと思います。77っていかなかったのは、僕77とか80とか言いたかったんですけど、若干リアがやっぱねちょっとだけ硬いんですよ。だから後席今日乗れてないんですけど、後席少し硬さはあるかとは思います。でも前席だったら気にするレベルじゃないです。まあなので75とさせていただきました。まあインフォテインメントであるとかそのあたりはすっげー進んでますので、びっくりするはずです。このテスラのこの今やってるインフォテインメント周り、携帯電話を使った、やっていることとか、そういうできることとかを知ってしまうと、なんて言うんでしょうね、あこれがコネクテッドだよねって思います。それを前提に言うと、他でやってることはコネクテッドのこの字ぐらいしかないですよっていうぐらい、ほんといろんなことができるので、うん、まあなのでそういったところでも買ってどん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 満足度は高まる車かと思うので、注目しても損はないかと思います。あとスーパーチャージャーっていう独自の充電網を持ってるのも忘れてはならない、魅力だと思います。だから家庭充電の 200V だって使えるし、通常の茶デモの急速充電も使えるし、超超急速充電の独自の充電もですね、だからスーパーチャージャーも使えるし、テスラだけねちょっとずるいんですよ今。ポルシェとかアウディだって自分たちのディーラーとか、まあ日産とかもそうですけど、自分たちのディーラーに急速充電網とかを配備しようとしてるじゃないですか。でそれらをなんて言うんでしょうね、他のメーカーの車が来ても使えちゃったりするわけですけれども、でそれを使えないようにポルシェとかアウディとかはちょっと規制をかけるかけないとか、なんか今多分やってるとこだと思うんですけど、どうしようかみたいな。でももうここはテスラは超超急速充電をもうテスラ以外の車使えないので、スーパーチャージャーでもうコネクターが違うので全く。であのチャデモとか、あとはポルシェとかの充電ケーブルとかもまだ空冷なんですよ。水冷じゃないんですよ。水冷じゃないから出力の高い 200W とかいけないんですよ、水冷じゃないから。でもスーパーチャージャーってもうそもそも水冷なので、水冷というかジェル状の液というのか、まあ水冷ですね。うん、だからまあそういうの考えるとね、まあ進んでるんですここ。だから独自に本当魅力をどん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 高めていったモデルですので、まあなので電気自動車に注目される方はこのメーカー、うん、メートル元気のように扱ってもいいかと思います。ということで今回も最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。いかないほ。さあ今乗っていた車両でございます。モデル Y ですよ。これボディ色と合ってますね、表示。まあそうですよね、テスラこういったところもすごい細かく合わせ込むので。で言っていた白内装がこれです。すっげえ真っ白でしょ。目に痛い系の白でございます。
で、ここ非接触型の充電器とか、まあそういうのは別動画でお伝えしてますので、もうそちらを見てください。概要欄に貼っておきます。まあ改めて前には何にもないですよ。もうここだけで全部が完結、すごいっすよね。で、運転支援もこれドライブモードを、このレバーを走行中にもうマークがあるじゃないですか、ここにクルーズコントロールの。だから下に下げればもう運転支援もスタートっていう形です。だからこれ上にしたら何が起きんだ、下にしたら何が起きんだとかあるじゃないですか。もうこういうのもね、だから例えば改めてですけど、ハンドル調整したいって言ったらこれでハンドル調整選ぶと、上にすればハンドルは上がるし、下にすればで右左で奥行きとかが変わったりするっていう、そういうのももうね、ほんとなんて言うんだろうな、効率化っていうのかな、すごいです。じゃあちょっと外を見てみましょう。さあ、ちなみにね、やっぱり乗り降りは結構ねしやすいと思います。このシートの高さがいい感じ。うん。で、頭上も結構抜けてますし、結構ね、そんなかがめないでも乗り降りができるので、まあ、こういったところもいいかと思います。で、そうそうそう。ちなみに合わせガラス、めちゃくちゃ静かだったんですけど、だからね、結構厚めのラミネートというのか、この低温材の、これ合わせガラスの間に入ってますね。これ相当厚めだ。でも、鉱石の窓は、ちょっと、入ってるんですけど、厚いガラスと薄いガラスが合わせ込まれてるみたいなね、そこがちょっと特殊ですよ。さあ、簡単にだけ改めてのおさらいでございます。外から見た時にこちらパフォーマンスモデルになります。で、はい、タイヤ21インチ、すっげーごっついでしょ。で、255/35/21インチを履いております。もうパフォーマンスを選ぶとこのピレリーの P0 がついてきます。赤キャリパーが奥で光ってますね。まあ0加速 3.7 秒ですから。ちなみに後ろのタイヤは、はい、P0 で、275/35/21インチですよ。で、ほらほらほら、ELET っていうのかな、これなんて読めばいいかわかんないですけど、だからこれも電気自動車専用の、要は P0 とか、まあテスラだけじゃないですけれども、今タイヤメーカーに対してどこのメーカーも要は EV 用の目標性能数値っていうのを改めて出しているので、今までのガソリン車とは違って EV 車がタイヤに求める性能って全然違うじゃないですか。重さもそうですし、音関連もそうですし、そういうので今後どんどんこういう EV 系のタイヤは充実していきますよ。タイヤがどんどん静かになっていきますので、まあその進化を見ていくのも面白いかと思います。はい。で、これ全長4670、幅1925、結構ありますよね。で、高さは1625です。で、ホイールベース2891なので、まあかなりいいサイズですかね。幅だけちょっと大きいですけどね。でも全長 4.7 メーター切ってますので、結構いいサイズ設定でもあります。で、お買い得バージョンとして、まあ643万円お買い得っては言えないかもしれないですけども、でもこのモデル Y のベース RWD グレードの方はもう643万円、こちらはパフォーマンスです。フロントにもモーターがありますので、航続距離は595キロです。まあなので実質で言うと400ちょっと、まあうまく走ったら400後半とか行くかもしれないですけど、まあ大体400ちょっとって思ってもらうといいかと思います。で、RWD のグレードはリアモーターしかなくて、それが350ニュートンだったんですけども、こちら4駆パフォーマンスになるとリアモーターだけで450ニュートン出てますから、もうすでにリアモーターだけで100ニュートン力強くなり、さらにフロントに240ニュートンを発生するモーターも積んでますので、まあかなり力強いという内容を誇っております。じゃあちょっと後ろも最後映しておきましょうか。まあ細かくはもうこの間僕撮りましたんでね。で、パフォーマンスになるとこういったねスポイラーもついてきます。はい、後ろです。もちろんマフラーとかはないですよ。モデル Y も海外では結構早くから出ていたから、なんかめちゃくちゃ、あ、デュアルモーターってつきますね。 RWD とはちょっと違いますね。なんかめちゃくちゃ新しいって感じじゃないな。そろそろテスラでもなんかもう一段なんか革新的デザインって見たいですよね。これ登場した当初はモデル3とかモデル S とかすげーかっこいいじゃんっていうデザインだった感触なんですけど、やっぱここ最近ちょっとさすがのテスラといえども、なんかデザインやっぱ時代とともにやっぱ消費が始まってきた感じありますよね。出た当時ぐらい、うわすげえセンセーショナルっていう感じではなくなり、あ、まあまあ電気自動車こういう感じだよねって。だからやっぱね、最初の頃って電気自動車ってこのグリルレスっていう、このグリルが平坦でもう何にもないっていうのがテスラぐらいしかなかったので、
すげえ斬新と思いましたけど、最近はもうこういう電気自動車でグリルレスでそれを衣装として使うみたいなのがどんどん増え出してるので、だからもう今一歩なんかねちょっと求めたくなる気持ちもあります。ちなみにこのパフォーマンスで833万円でございます。ではでは、今回も最後までご視聴ありがとうございました。今後アリアとかともちょっと比較もいろいろしていきたいなと思います。アリアの四輪駆動が出たらですね、はい、だから早くアリアの四駆出してください、お願いします。デリバリーをよろしくお願いいたします。広報者もよろしくお願いいたします。日産さん、みんなが待っております。